北の沢川は、北海道札幌市南区を流れる石狩川、水系豊平川支流の河川である。元は4号の沢といい、1941年に北の沢と改称された。札幌市が管理する普通河川に属する。北海道札幌市南区の藻岩山西側の小林峠付近に源を発し南東に流れ、豊平川に交流する。合流点の少し手前で、 中の沢川を合わせる。流域の大半はこの川から取られた北の沢地区で下流が川沿いである。川沿いの川は豊平川を指す。上流部を除きコンクリートで護岸されている。下流部の河川敷には随所で道から階段を通って降りることができる。北海道道82号、西のまこまない清田線が並走する。流域は明治時代に 山花のトンデン兵の給与地、公有地となったが、兵村から離れていたためほとんど開墾されなかった。古くは森林から切り出した材木を北の沢から豊平川に流し、札幌で製材した。トンデン兵の廃止後、土地の売買が可能になり、徐々に農地としての開発が進んだ。戦後に流域の宅地化が進み、 一時期水質が悪化したが、1980年代後半には、回復した。札幌市豊平川酒科学館は、2001年までの調査で茨富を、福土城、江戸うぐい多数のほか、桜マス、花梶じなどを確認した。上の写真と同じ地点の冬。ありがとうございます。